い、どうも皆さんこんにちは、レッドリーバーでーす。ゆるゆる、どうしよう、いつもよりゆるいぞ。ゆきなちゃんのファンおめでとうございます。今日はゆきなちゃんですよ、フロントは。閉まらなくてすいません。はい、スタランビーズのコピーバンドやってるレッドリーバーの、キーボードのゆきなです。はい、はい、ギターの高弘です。ボーカルのカズです。はい、ありがとうございます。お、あと、はい、もうわかんない。もうわかんない。じゃあ、あとちょっと、連日、あれですね、12月5日にカジノドライブさんでね、ライブをさせていただきまして、うん、そして、一曲一曲、順番、瀬取り順にですね、演奏、そのライブのね、演奏動画をやった後に、次の日に、そのトーク動画を上げてるというのを繰り返しを、今やってる最中です。今日は5曲目ですか？ 5 曲目ですね。5曲目ですね。何だったかな？じゃあ、高弘さん。はい、今回は、コーリングをお届けしております。呼んでんのよ。呼んでますね。呼んでる。そう。大好きな曲。呼んでる。5曲目です。はい。じゃあね、見ながらちょっとね、そうね、コメントとかトークをしていきたいと思いますので。はい。じゃあ、スタートボタンをゆきなちゃん。いいんですか、おっしゃって。いいですよ。じゃあ、一緒にお送りしていただきたい。どこにカメラがあるんだろう。これだ。こっち？これは、どうした？そう、めっちゃ見よう。めっちゃ。それ。いきますよ。スタート。なんか言うてた。いやもう出だしかっこいいのかな、今日。めちゃくちゃ緊張してる。結局全体練習ってさ、その構成間違える間違いないとか、決め事を間違える間違いないとかさ、いろいろあるじゃん。けど結局このギター奏で弾く弾かないとか、ピアノをどうするとか、歌どうするって結局個人の決めなんだよね。できるかできないからね。そう、どこまで引き込んで、どこまで自分の中で消化して、そう、どこまで、なんていうの、やったことに対して自信を持てるか。そうね、そういう。それをね、俺は消化できなかった、そう。それじゃあ、なんてないですか？だからもうね、不安でしょうがない。そんな心配してるの見えないけどね。そこはね、演技。まあ、そうだよね。大事よ。そこは演技。いや、そうでしょうね。ドラマ入るまでずっと一人だしね。鼻からね、変なコードとか弾いたね。どうだったかな。あれは、ゆきなちゃん、自分でバラさなきゃダメよ。まだ大丈夫だ。なんでたけしさんがバラしてるから。そうそうそう。でも、いい部分バラさなきゃ。まあ、本曲はじゃあ、ゆきなちゃんが失敗したかどうかは、昨日の本編の動画を見てちょっと確かめてくださいということでね。失敗したら笑うから、ね、頑張れる。マジ？こっち笑ってる？笑ってます。本当、ね？失敗した瞬間受けちゃう。笑ってる。それは楽しい笑顔じゃなくて、いや楽しそうな笑顔にも見えるんだけど。分かんない人はそうだ。やっちまったぜ。俺は分かる。やっちまったぜの笑顔と楽しいなの笑顔。判断ができるかな。できる。大事なところは大丈夫。重要なやつ。いや、今ちょっとごまかせたってことも素敵。よかった。
かもしれない。ぜひみんな言おう。やめてください。終わった段階で外してる。全然気づかなかった。そうだ、3、4、5のタイムラムしてます。嘘だったんだよ。1曲目、戻るってかっこいいですよね。そうそう、これね、あのさ、ウォーウォーのとこさ、ドラムなくなったら全部なくなるじゃん。 あの後ギターソロがすぐパーンって入るんだけど、あそこ俺のめちゃくちゃ緊張ポイント。あ、途中で俺コーラスやめてる。そっか、緊張してる。前見てる。そうだ、緊張するわ。あそこドラムと一緒にチャンチャンってなるね。あそこが聞かせどころだったんですか。ちょっと知ってしまった。面白いですね。ということで今日はね、5曲目コーリングですね。はい、コーリングを、はい、みんなで見ながら、うん、お話をさせていただきました。はい、た、ね、ありがとうございます。ゆきなちゃんの ね、 ね、うん、頭のシルエットをねちょっとよくわかんないけど、うん、パワーを送ってるっていう、うん、そうだね、何から何へコーリングを送りましたよ。はい、コーリングやらせていただきます、はい、ね、おお、はい、ということで、うん、今日はコーリング、はい、明日はまた何笑ってんだよ。なんだよ、ゆきなちゃん、私わかんないっていう感じでしょ。ここにいるからさ、結局は、ね、どうしたらいいのかわかんない。マスコットキャラよ。そう、マスコットキャラよ。それよ、うん、マスコットキャラですよ。まあ、ちょっと進行はお任せで、はい、はい、はい、で、なんだっけ、そう、で、明日またね、うん、6曲目、うん、6曲目ですね、が上がりますので、うん、はい、ぜひ楽しみにしていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。